どうも、モルカです。今回は、サムネにある通り、まあ、サムネのまんまなんですけども、まあ、さっきね、視聴者さんと、協力して、キャラランキングを作成したので、それについて話していきたいと思います。まあ、もう早速出てる通り、今回完成したキャラランキングがこちらになるんですけども、まあ、まだカイドウが出て2日目ということなので、まあ、これで確定ということは言えないんですけども、2日やってみて、まあ、大体こんな感じなのかなというふうに思います。で、まず説明すると、まあ、SS からなんですけども、まあ、上位体はね、特にオデロジャが今、ものすごく多いらしくてですね。まあ、緑環境が舞い戻ってきたというところですね。まあ、カイドウに対して強い2体というところで、この2体が使われているっていう理由と、カイドウが苦手なキャラがですね、まあ、ロジャーのやっぱりカムサリと、まあ、オデンのトツカとかになってくるんですけども、まあ、特にカイドウはロジャーが嫌かなっていうところで、まあ、ロジャーがここまで、上に来ていると。で、視聴者さんと考えてた時も、まあ、SS かエスプラでロジャーが意見が分かれてまして、まあ、約400人にアンケートを取ったところ、まあ、52%対48%ということで、まあ、ほぼほぼ半々に分かれるのかなという感じでしたね。まあ、一応 SS の方が少しだけ多かったので、まあ、一応 SS に入れていたという感じです。まあ、前回のキャラランと比べるとですね、まあ、やはり赤犬よりはロジャーの方がアタッカーとしては上に来たかなっていう感覚があって、で、なおかつ、やっぱり、カイドウがおるから緑が増えたっていうところですね。カイドウからすると赤犬とかから耐えることができるので、まあ、前回の環境と違って赤犬がちょっと下がって、その分カイドウに割とやれるロジャオデが増えたと。で、結果こういう感じってことですね。で、オデンとカイドウどっちが最強かっていうのが多分気になる人もいると思うんですけども。まあ、ここに関してはどっちが強いとかは正直なくて、ちょっと難しいんですよね。誰が使っても強いのがカイドウだと思って、し、まあ、上手い人が使えばおでんも化けるし、みたいな。あとはですね、やっぱりカイドウだと、どうしても、残り30秒とかで、負けてた場合ですね。負けてて、カイドウが相手に2、3体おる場合ですね。まあ、1、2陣を守るっていうこと以外に、まあ、正直やることがなくて、まあ、味方のおでんとかヤマトに、1本どっか抜いてきてくれっていうのを信じて、2陣を守っとくとかしか、正直やることがなくなって、でもうどうしようもなくなって何もできず負けるみたいな試合が、10試合で言う、10試合のうちに2試合ぐらいあるかなぐらいの感覚であるんですよね。まあ、その点においてちょっと弱いなって感じる人も多分いるのかなというふうに思います。まあ、単体で見るとやっぱ最強のディフェンダーですね。まあ、正直おでんからそこそこ粘れる、なんやったら勝てるぐらいのディフェンダーっていう時点でもう強いんで、まあ、間違いなくカイドウは SS でいいのかなというふうに思います。まあ、おでんは逆に味方に1体は欲しくて、負けてる時はやはりおでんがいないと逆転できないというところで、まあ、この位置でいいのかなというふうに思います。はい、エスプラですが、エスプラは、まあ、おでんと同じく抜き切れるゲッターということで、ヤマトですね。ヤマトに関しては、おでんよりも握り続ける力が強いと。カイドウに対しては、おでんと違って通常で剥がされることがないので、まあ、その点に関してはヤマトに軍配が上がるんですけども、やはりカイドウにダメージを与えるっていう点で言うと正直厳しいので、そこに関してはおでんに軍配が上がるかなというところですね。で、赤犬に関しては、まあ、赤属性で今 SS を紹介してきたと思うんですけども、まあ、優先順位としてカイドウがまずいると。で、カイドウに強いオデロジャが増えて、で、なおかつそっからオデロジャに強い赤犬ってことなんで、この優先順位の順番の問題で、まあ、エスプラなのかなと思います。その環境にカイドウがいるからオデロジャが増えて、オデロジャが環境におるから赤犬が使えるっていうことなんで、順番的に3番手になるのは、まあ、今の環境、まあ、いい意味で属性が3すくみになって、まあ、いいバランスではあるんですけど、まあ、順番的にこれぐらいの位置なのかなっていうふうに感じます。まあ、S に関しましては、もうここら辺からメインで使うには少々厳しくなってくるかなっていうラインのキャラですね。やっぱ上の5体が強すぎるっていうところで。まあ、ナゴミはカイドウの裏に。まあ、でも裏だとちょっと七武海がつけれないので、カイドウをメインにしてしまうと、まあ、そこがちょっと難点なんですけど、まあ、やはり無敵で抜き切れるのは強いと。握りさえすれば抜き切れるっていうのが、ゲッターとしてはやはり優秀ですね。で、オロビも
も同じく抜く速度が速い、なおかつおでんとかロジャーをメインに使ってる人の裏にはものすごい相性のいいキャラだと思います。まあレイリーに関しましては、まあちょっと抜き切る力は弱いんですけど、まあまあまあジャスト回避とって割合ダメージを与えれる、まあ性能としてそれなりに高いっていうので、まあこの位置にしてるんですけど、まあ最悪 S マイナスでもいいのかなというふうには思います。はい、続いて S マイナスですが、まあドフィーですね。ドフィーはだいぶきつくなったかなというふうに感じますね。やはりオデロジャが増えて緑キャラが増えたっていうのもあるし、なおかつカイドウに対しては正直何もできないのと、赤犬が減ってたので、まあ赤犬に対してだいぶ強く出れたのが強みだったのがちょっとなくなったかなっていう感じで、この位置とさせていただいてます。でフランキーキッドに関しては、カイドウがディフェンダーとして優秀すぎるために他のディフェンダーが必要ではないという点で、このキャララン自体ディフェンダーが全体的に下がっているという形になるんですけども、まあそこの恩恵を受けて結構下の方にいるのかなというふうに思います。やはりカイドウの唯一無二のあの 1.5 ゲージまで貯めれるっていうのがある、なおかつおでんも多少見れるってなってくると、わざわざ他のディフェンダーを使うっていう選択肢がなくて、でカイドウはゲージを貯めたいので他のディフェンダーが邪魔になってしまうんですよね。まあこれが理由で、まあ正直わざわざ他のディフェンダーを使うっていうのがないっていうのも含めて結構下目にいるっていう感じですね。まあだから正直カイドウ以外のディフェンダーは正直守るというよりは相手の体力を削るっていうのが役割として大きいと思うんで、まあきっとフランキーという感じで。はい、続いて A プラスですね。 A プラスも正直厳しいキャラたちにはなってるんですけど、まあオデロジャが増えたおかげで、やはりまあ下の鬼ローも含めなんですけど、緑に対して与えるダメージ系のキャラ、なおかつ赤犬が多少減ったので復活特性も生きてくるというところで、ゴソップがこの位置と。でコビーに関してはまあシンプルにゲッターとして割と優秀という点ですね。ソルで他の旗に移動できるのと、まあ回復なおかつ無敵で通常が割と押し出せるので、まあその吹っ飛ばないカイドウに対してそれなりに旗を出すことはできる。まあ、正直、抜き切るのはちょっと厳しいんですけど、まあ、これぐらいの位置なのかなというふうに思います。で、その次ですね、ヒゲですね。ヒゲに関しては、カイドウに強く出れないので難しいんですけども、まあ、それなりに守れるというのと、まあ、なおかつ超回復ブーストもあるので、まあまあ、これぐらいの位置なのかなというふうに思います。まあ、ジャックに関しては、ロジャーと全く一緒ですね。まあ、効果力でカイドウをワンパンできる可能性がある。ただ、まあ、ちょっと性能面でロジャーには劣るのでこれぐらいの位置かなというふうに思います。でマムに関しては赤犬が減ったんでやれるのかなとか思ったんですけど、そもそもロジャーが出てきてから使用率が一気に下がったキャラなので、まあロジャーがいる限りはまあそこまで上に来ないっていうのと、まあカイドウに対しても何もできないっていうところを加味して、まあこの辺なのかなと。まあマムの場合コビーと違って押し出すこともなかなかできないので、そしてなおかつコビーに比べても耐久面もないので、まあこの辺の位置なのかなというふうに思います。はい、最後に A ですね。 A に関しては鬼ヶ島ローはさっき言った通りですね、まあ相手を削る、まあカイドウとか、まあ上の SSS プラスのキャラたちに対してはちょっと厳しいんですけども、まあシンプル緑に対してはそれなりに、オデロジャにはそれなりにダメージを入れることもできるぐらいの感じですかね。赤ゾロルッチに関してはまあ正直厳しいとは思います。ナミ鬼ヶ島に関しても同様ですね。まあディフェンダーなのでそもそも厳しいっていうのと、まあ他の上のフランキーキッドヒゲに比べるとっていう感じの感覚ですかね。まあ以上がまあキャラランキングのまあ大まかな大体の理由なんですけども、これからまあまた変動してはいくと思うんですが、まあパッと見ですね、環境変化から2日目でまあこんな感じなのかなというふうに思うので、まあ大まかな目安としてね捉えていただけたらなというふうに思います。ぜひねみんなの意見もコメント欄にぜひ書いてみてください。ではまた。